2023年今年の振り返り。私は多趣味なのでいろいろと挑戦しました。簡単にまとめてお送りいたします。昨年はいろいろとありすぎたので、初詣は2箇所にお参りしました。おせち料理を食べて、母のお雑煮も、タンチョウヅルを見に行き、冬限定の SL を撮影したり、春は餃子ニンニク、タラの芽、こごみ、その他山菜や椎茸を採取、よもぎは乾燥させました。畑に苗を植えて、父も参加。生姜は味噌漬けにしました。四つ葉のクローバーはたくさん探して、6月は梅干し、7月には土用干しと、梅干しが完成しました。畑は順調に生育。バジル、ローズマリーは天日干し、乾燥させたバジルでニンニクオイル作り、トマト、きゅうり、南蛮やピーマン、トウモロコシなど野菜はたくさん収穫して、特にじゃがいもがたくさん取れました。海ではガラスの石を探して、一年を通しては花火大会、花火大会は生配信もさせていただきました。秋はキノコをいろいろと、趣味の魚釣りも、お庭の姫リンゴも収穫、母と一緒にお祭りに行って、美味しいものをいろいろと食べました。そして別海町の秋アジ祭り、ニンニクは初めて植えました。はたはた秋アジで母がお漬物を漬けたり、 YouTube も皆様に見ていただけて感謝しています。皆様良い年末年始をお過ごしください。桃と炭とクロチャンネル、みほでした。